いや、もっと後ろ。もっと後ろ。はい。はい。じゃあ、挨拶しましょう、カメラに。はい。おはようございますに。おはようございます。おはようございますに。後から。名前はマリナ。マリナ。マリナ。マリナです。ケイです。ケイ。ケイ。あ、ケイ。ケイさん、マリナさん。はい。高校生？高校生です。高校生ですかね。私の名前知ってますか？知らない。はじめまして。私はI love you。どこに住んでいますか？地元です。ここら辺。ここら辺？あ、尾道。そう、尾道。尾道ですかね。旅行？旅行じゃなくて、研修生。研修生。研修生してますか？してます。してます。研修生は何？研修生、職場に勉強しに行くというか。ああ、仕事しながらね。そう。世界。私は何人と思いますか？ベトナム、フィリピン、タイ、どっか。あ、違います。ブラジル系ではないよね。ブラジル人？違うよね。違います。じゃあ韓国？違うよ。何人している？どこだろう。オーストラリアの近く国は？オーストラリアの近く？はい。オーストラリアの近くってオーストラリアしかないよ。マレーシアしてますか？マレーシア？はい。マレーシア人じゃなくて、マレーシアの近く。マレーシアの近くね。マレーシアの近くか。はい。何人ですか？マレーシアの近く？はい。マレーシアの近く。マレーシアどこにある？わからないマレーシアの。インドネシア人です。インドネシア。はい。わかった。英語は話せますか？話せません。日本語じゃなくて。シェイシェイ。スイス。シェイシェイ。セス。シェイシェイ。セスは何？中国かな。中国？多分シェイシェイ中国。中国語？で、コマオが韓国。あ、韓国。コマオありがとうって。ありがとうは？コマオ。コマオ。それは中国語。これは韓国。で、韓国語。シェイシェイが中国。ハンサミダは？ハンサミダ。カムサミダは韓国。ハンサミダ。ハンサミダ？ハンサミダ。わからないよ。カムサハムニダ。カムサハムニダ。ハムニダ。意味は？カムサハムニダは挨拶かな。こんにちは的な。多分ね。多分。私もわからないです。で、スペイン語がグレシアスがありがとう。ありがとう。スプレッサ。あれ？スプレッサ。グレシアスがスペイン語でありがとう。グレシアスはありがとう。インドネシア語はわからない。インドネシア語はトリマカシ。トレマカシ。使おう。トレマカシ。ナマサヤダラマリナ。マリナ、世界。ナマサヤカメラ見ながら。もう一回？ナマサヤダラマリナ。マリナ。ナマサヤダラケイ。すごい。面白いね、なんか。日本人がインドネシア語言ったら。全然下手くそじゃない。大丈夫よ。下手くそじゃないよ。世界。インドネシアのことは何か知っていますか？インドネシアのこと。バンドン知ってますか？バンドン知ってないね。バリトは？バリト？バリ島？バリト。インドネシア？
バリ島インドネシアよ。おおインドネシアの首都知ってますか？首都首都わからない。日本の首都は何ですか？東京東京ですよ。インドネシアの首都わからない。わからんジャカルタ。ああ聞いたことある聞いたことある。聞いたことあるジャカルタ、インドネシアの首都よ。これもインドネシアあ、田んぼ。田んぼそう田んぼ田んぼ。あ段々畑だんだん畑。田んぼよ。田んぼいっぱいあるよ、インドネシアに田んぼが。ジャカルタ海綺麗そううんなんかこれ見た感じだねこれジャカルタジャカルタ。ジャカルタ。うん。ジャカルだ。綺綺麗。麗楽しそうめっちゃめっちゃ綺麗行きたい。旅行高いインドネシアタ。旅行、あ、安いよ。安い安いよ。行ってみたいよでもねじゃあ、来言ましょう。葉が大丈夫よ。通日本語話せる人がいっぱいおるおるよ。おうだから大丈夫。行ってみたいな行こで、行きましょう。う。行きどんくらいかかるんかな5万円ぐらいと思う。お本当に今度。安っ。引っ越ししたらね。引っ越ししたらホテルどんくらいなのホテルは1日ぐらい。わからないね。難しいうんこっちとこっちで値段違うし1000円ぐらいと思う。ほんまにうん、安いよ、ほんと。安いね安い。行こ行きたいねじゃあ行きましょう。バイクで。バイク行けねえよ無理だもんね。無理だわバイクはさすがにいいね本当はここに彼女がいるよ、私。あそうな違う、それは友達。の彼女怒らんの見てくれないですか？あ見るはい、ちょっと待ってね。これ。ナイスジョークナイスジョーじゃだんじゃだん。クインドネシアジョークインドネシアジョークびっくりですよ。ここ何してますか？ゴ旅行？暇つぶし暇つぶす。何それ？暇わかる暇わかるよ。暇のつぶす遊びおる。時間をつぶすあ感じあ、感じね。暇ですからそう。暇をつぶす用事がないそうから。そうそうそうここでグダグダしてるタバコ吸う？二人で。吸いながら大丈夫よ。え？危ない危ない怖い大丈怖い夫。インドネシア人が見るから大丈夫で。インドネシア数個おるうん、すごい。小さくてもタバコ吸う？うん小さくてもいるけど少ない。少ないうん。日本の方が多いか同じと思う。な同じ。で、20歳から多分タバコ大丈夫。インドネシアもうん。日本と一緒じゃん18歳からじゃない2020 ?20 歳から。もうちょっとで多分法律わかる法律わからない。ルールルルールが変わって18からになると思うあ、今は今は20今は20。もうちょっとで18ああ、わかりました。ね。そうそう16歳ね。 16歳ダメよ、本当は。ダメよあと何年間ぐらいかな、タバコできる。 4年。え3。 4年ね。 4 4よ。あと4年間ぐらい。今年17歳17歳。今年17今16歳であ、もうちょっとね。もうちょっとでバースデーはじゃけあと3年くらいい。じゃあ、誕生日おめでとうございます。まだまだまた会うかどうかわからないですよ。じゃあ先に言います。ありがとういえ今大丈夫かな？さっきは雨降ってた。そうやんでよかったもう一回ちょっと降りそうだけどじゃあ以上です。インタビューははいありがとうございます。バイバイってなんて言うのバイバイは、何がありがとうじゃなくてバイバイさよなら。さよならSampai jumpa. Sampai jumpa Saga Jangan lupa di subscribe. Jangan lupa di subscribe. subscribe Subscribe わかる？英語それは。英語 Subscribe. subscribe Jangan lupa di subscribe.
じゃジャガルパリじゃがるぱり D Di? あディジャガルパディサブスクライブ Okay, カメラに。あジャガルパディサブスクじゃラあ一緒にイブせーのジャガルパディサブスクライブ OK